皆さんこんにちは、秋総裁のコーチです。葬式屋に勤める人というのはどういう人なのかというふうに聞かれることがたまにあるんですが、私の知人にはですね、私を見てもらったら分かるように、こういう人間が勤めるんですよというふうに言うとるんですが、実はですね、私この仕事やって思うんですけど、葬式屋に勤める人間いうのはですね、一番それは真面目に越したことはないです。でもですね、結構長続きするタイプというのはですね、やっぱり普段陽気な人間が多いんですね。でやっぱり葬式屋というのはこれおそらくどこの業者さんもそうじゃ思いますけど、全然人間的にね、癖があるとか、当然癖があるというのもそれはおりますけどね。でもね、意外と真面目な人間多いんです。うち歴代どういうんですか、うちへ勤めた人間をこうやってずっと振り返ってくるとですね、基本もう真面目でしたみたいな。これはね、本当自慢できるぐらい真面目でした。で次にですね、あんまりお金のことに対して執着のある人間、やっぱりそれは給料いい方がいいんですけど、お金お金いう人間は本当少なかったですね。でこれは本当です。それと夜であろうが、正月であろうが、お盆であろうが、日曜日であろうが、仕事がおればですね、嫌な顔をして勤める人間はおらんかったです。ということはですね、逆に裏返して言うと、普通正月とかですね、日曜日とか夜とか、それは誰も仕事しとないです、正直言うて。である程度そこをですね、やっぱり理解をしてくれる、当然家族の理解もありました。で確かにね、一生懸命頑張ってくれて、私今でも思い出す従業員何人かおるんです。でもうちょっとね、映画にフォローしてやればね、うちのすごい財産なり力になり、やっぱり私は結構我が強いですから、そういう従業員に対しての感謝もちょっと足らんかった時期のは大いにあるんですね。でやっぱりね、いつも夜なんか私電話取ったりで、従業員当番制にしとるんですね。で従業員の人間ですね、みんなに悪いのを言って、その時は言うんです。でもね、今考えたらすごい反省点ですけど、やっぱりもっといたわってやるべきじゃったのと、これはね、ほんま思います。で今ね、総裁業に従事されてる方がこのページ見られとったら、やっぱり僕はね、すごい思うんです。私はね、やっぱりよその従業員さんなんかもたまにこう見ますけど、やっぱりいつも一緒におったら、ええとこ悪いとこってよう見えるんですよ。でついね、ええとこを見落として、悪いとこ、お前ここ悪いで、あこ悪いで、ようなことをよるんです。でこれは私の悪い癖ですよ。でもね、考えてみたら、一つの葬儀をですね、一生懸命なってね、それもうええじゃろうがいて、明日そんなにね忙しはないんだけど、明日やれや、もう帰って休みやとか言ってもですね、やっぱうち夜従業員なんかでも、いやいやこれやっぱり今日中やらねえけんという責任感すごいんですね。これはやっぱりね、うちの会社の伝統じゃと思います。やっぱり今までおってくれた従業員さん、退職してったね人間にしても、やっぱりね、責任感がすごかったです。だからやっぱり何年かするとね、やっぱりどうしおるんかの、元気にしおるんかのってふっと思い出したりします。これだけど、その時はね、ついわしも感情的になってね、辞める言った時に、やっぱり文句言うかね、やっぱり私自身が器が怖いですから、これでつい言うてしもうたりのあるんです。これだけど、やっぱり未だにお客さんの方からね、あの人どうですか、元気にされておりますかとかいう声を聞くんです。やっぱりすごいの思うんです。ええ従業員を持っとったのと。だからこれからはね、これから言うか、今ね心しとることというのは、やっぱりこの総裁従事に関わる人、やっぱり従業員じゃいてもほんますごいんです。これはね、世間の皆さんにもよう分かっていただきたいです。夜中眠とうても、夜中当番じゃいたら責任持って酒も飲まんし、当然や当然です。ほいじゃけどね、当たり前のことができん人いうのは結構おるんです。ほいじゃけど、うちに勤めてくれた従業員さんはそういうところをね、私が厳しい言わんでも自分でちゃんと自覚を持ってくれとった。でやっぱりね、総裁従事に関わって、やっぱりきちっとした、やっぱり姿勢を見せてくれる。そうすることによって、やっぱりお客さんもですね、安心をしてもらえるし、この人に任せて大丈夫じゃのと。昔葬儀屋さんがものすごい卑下された時代があるんです。私がこの業界入った時もね、実際そうでした。葬儀屋ですごい馬鹿にされよったんです。今やっぱり葬儀屋ってね、
言われると正直言って腹立つんですけど、でも葬儀屋は葬儀屋なんです、何もやっても。でその葬儀屋というのはですね、ある意味私は世間で認知された言葉じゃないと思うんですね。でやっぱり葬儀屋さんとかでさんをつけられるとすごい印象変わってくるんです。でもやっぱり葬儀屋で呼ばれる時のはある意味ね、自分がやっぱりそういう人間なのかなと。でも世間一般では葬儀屋という三文字はですね、やっぱりこの葬式に従事する人間に対するやっぱりどう言ったらいいか、いい意味でも悪い意味でも葬儀屋というのは印象で、葬儀屋という言葉がすごい残ってるんだろうと思うんですね。でとにかくそういう流れでですね、みんなが一応この葬祭従事というのは24時間本当警察官、病院の看護師さん、消防署、こういった方と変わらんです。他にも24時間営業あると思いますが、特に葬儀の、経営する側というのは365日これをずっと24時間ですね、緊張感を持って、やっとるというのがこの仕事でございます。そういうところを今日はご理解いただきたいなと思ってちょっとお話をさせていただきました。悪葬祭北ホールでございました。どうぞよろしくお願いします。失礼します。